そうです。で、顔も正面向いたまま、顔このままでじわーっとねじっていただけますか。はい、このぐらいですね。じゃあ反対側もお願いします。お、結構いきますね。ちょっと取れ高ないやつですね。こんな感じです。こんな感じです。すごい。では楽にします。こんな感じ。すごい。楽にします。ここでこれします。もう一回いきます。よし、OK。どうした？ OK、OK。あ、OK。この猫ですね。そう。出た。気持ちいい。縦にブルー通った感じ。なるほど。よいしょ。このまま寝転びます。OK。力抜いて。そう。OK。だらーん。そう。よっしゃ。はい、だらーん。よし。はい、だらーん。よいしょ。よいしょ。よいしょ。だらーん。そう。よいしょ。だらーん。ふう。そう。OK。すごいなりました。今。さらーっと力抜きます。お、今一発なった。もうちょっと楽にします。そう。OK、もうこれでいい。はい、楽にして。もう一丁。OK。もう垂れます。で、楽にして。もう一丁。OK、OK。もういい。よいしょ。このままね、ちょっと体にねじります。で、一回クーッと息吐きましょう。OK。楽にしてふーっと吐きます。そうです。ふーっと息吐きます。そうです。ふーっと息吐きます。そうです。で、ガーンと力入れてください。よっしゃ。足力抜いてください。そうです。上に行きます。力抜きます。OK。いい感じや。こっちも同じように踏ん張っておいてください。こっちは力ダーンと抜きます。こっち引っ張ります。おっしゃ。よっしゃ。もう一丁。よっしゃ。で、もう楽にして僕に持たれてもらいます。そうです。で、これも取ります。また同じように顔まっすぐにした状態で、こっち側ちょっと握っていただきます。さあ、どうでしょう。感覚としてはどうですか。楽にひねれるというか、さっきはちょっと苦しみながらやってた。すごいですね。もうすんごい広がってますよ。反対側もちょっと行きましょう。あ、さっきもすごかったけど、今ももっとすごいですね。すごい。足途切れます。あ、すごいすごいすごい。出る気がする。すごいですよ。キレッキレですわ。
どうですか感覚は。何やろ体振るのがうん時よりスムーズになったのかな。まあ実力は分かってないけど